everyday moments are the important moments that connect us. キウナゴヤ。皆さんこんばんは。午後10時になりました。名古屋にあるダンサーズスタジオからキウナゴヤお送りいたします。あのね、まあ、全国的にあのマスク売ってないですよね。あのツイッターなんかでね、あの名古屋マスクってね売って、どっか販売してないかなって検索したらね、私王子が出てきましたね。びっくりしちゃいました。滑り王子マスクマンでございます。よろしくお願いします。はい、近頃のウイルスのおかげで私の仕事は来週休業です。早くどっかに行ってほしい。味噌煮込みスキーです。はい、例のウイルスの関係で毎日の通勤の地下鉄が本当に嫌なんですね。コロナにならないように頑張りたいダンサーズでございます。はい、では今週のテーマはレコード CD。 はい、今週のテーマはレコード CD です。メールアドレスは kiyu@kiyu.nagoya です。kiyu@kiyu.nagoya です。ツイキャスライブあります。この番組はツイキャスライブでも配信しています。ツイキャスのサイトから FM ギノワンで検索してください。またインターネット配信サイトリスンラジオ、リスラジからも放送しています。地域選択から九州沖縄を選択し FM ギノワンを選択してください。そして今日はゲストコーナーがあります。本日の電話のゲストはお笑いユニットきんぴらごぼうのきんぴらタイガさんになります。22時12分頃からとなります。この番組は高級木材のご用命は名古屋中川名木、名誉総裁賞受賞のすりまんじゅう那覇首里中村製菓、フォークリフト整備塗装ができる方を絶賛募集中です。名古屋トリプルエイトザ・カバーズ絶賛発売中、大城バネサの R サプライ、そして、個人スポンサーとしてですね、真っ赤なメルセデスさんが協賛していただきました。こちらの提供でお送りいたします。キウナゴヤ。はい、そうですね、この個人スポンサーさんとしてですね、真っ赤なねメルセデスさんが協賛していただきましたので、久しぶりにですね感謝の気持ちを込めてですね王子からのエールをね送りたいと思いますよ。いきますよ。真っ赤なメルセデスさん、大事な方には内緒ですよ。お背中流しましょうか。おだまり。今日結構なってる。マスクマンいいですか？はい、エールを送るっていうからなんか素敵なエールがあると思ったらお背中なんですね。いやいや、この本当に感謝の気持ちを込めてですね、機会があればねお背中流しに行きますから、ありがとうございました。はい、でも個人スポンサーさんということでね、真っ赤なメルセデスさんから協賛いただきまして、本当にありがとうございました。ありがとうございます。ありがとうございました。はい。ではではですね、まあ、こんな感じで個人スポンサーさんもいただいたということで、一つ先週にちょっと読んでなかったメールご紹介します。はい。お花のテーマでいただいています。皆さんこんばんは。フルムーン新一です。この季節、自宅の椿が次々と咲いています。ということでいただいております。ありがとうございました。ありがとうございます。さてさて、じゃあ今週のテーマいきますか？そうですね。はい。はい、じゃあ王子からですね。はい。ダンサーズさん、味噌煮込みスキーさん、マスクマンさん、こんばんは。こんばんは。
こんばんは。おばあからもらったプライベートジェットです。ありがとうございます。ありがとうございます。私が初めて買った CD は、中森明菜のベストだったかな。パイオニアのコンポで聴いていましたね。今では大量の CD の保管場所に困っています。レコードもどこかに保管してあるはずですが、今後聴くことはあるのかな。今日はキンキラごぼうのタイガさんがゲストなんですね。楽しみにしています。ありがとうございます。ありがとうございます。はい、続きましてですね、名護島奈さんからいただいております。ありがとうございます。今日のテーマのレコード、初めて買ったのかは定かでありませんが、平山美希の真夏の出来事を繰り返し聞いていたような気がします。でも私が小さい頃、我が家に初めて会ったレコードを覚えています。誰の歌かは覚えていませんが、男ならって歌でした。父が毎朝レコードを流して、子供ながらに男なら男ならと口ずさんでいました。その先は分からなかったけど、それでは失礼しますということでいただいております。はい、ありがとうございます。はい、続いてですね、こんばんは、亀月ばあちゃんです。ありがとうございます。実家には父のレコードプレーヤーと2階の子供部屋だったところにある、ので2台あります。クラシックのレコードと CD がたくさんあります。昔はこの曲は誰の何という曲かと知ってたけど、今は興味がありません。初めて買ったレコードは松山千春の長い夜だったと思って思います。LP 版。あ、王子もそうなんですよね。松山千春さん好きですよね、王子。最初ですね。松山千春の長い夜があったのは確かですが、初めて買ったのは記憶が曖昧。もっと小さい時に初めて手にしたレコードは赤や緑、青のなどの透明でペラペラな薄いレコードで同様のレコードでした。内緒の話、船頭さん、グッドバイなどの歌が入っていましたが、そんな歌知ってる？ではまた iPhone から送信。当時わからないですね。あ、なんか題名だけ聞いたことある気がするけど、私の思ってるのと違うのかな。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。では続きまして、キユ名古屋の皆様、こんばんは。読谷村のフルムーンイカリーです。ありがとうございます。今夜のテーマ、 CD レコード。私は物欲の喧嘩でして、収入を得る身分になってから90年代中頃から今日に至る約25年近く、給料が入るたびに CD を買い続けております。もちろんレコードもプレイヤーも持っております。最近はネットの有料ストリーミングに登録しているので、購入が少し鈍ってまいりました。リスナーの立場で考えると、新作も瞬時に、しかも聞きたい曲だけ都合よく聞けて非常に便利です。しかし私は正座してレコードに針を落として聞いていた世代なので、レコードや CD はやはりアルバムなのです。聞く側からとして便利な世の中ではありますが、音楽の作り方の方々へ敬意を表する意味で、1曲目から順番通り聞くべきだと思い、それを心がけておりますが、現実はなかなかダメです。ついつい飛ばし聞きです。まだまだ伝えたいことありますが、以上です。番組最後まで頑張ってくださいということでいただきました。ありがとうございます。ありがとうございます。はい、続いてですね、はい、ハイタイ名古屋チームの皆さん、こんばんは。こんばんは。こんばんは。ガムが銀歯にくっつくアレックス。あら、もう大変取れないよね。はい、初めて買った CD アルバムはサイモン&ガーファークルの、ベスト版でした。シングルはサザンの涙のキスでした。最近はもっぱらアイストアで曲を買ってますね。さてと王子いますか？いるよ。今夜は沖縄出身の東山尚投手に言われたい胸キュンセリフ。あら、まあ、またこれ王子が言っちゃってもいいのかしら。あ、じゃあお願いします。はい、行きますよ。アレックス、ノーヒットノーランしたら結婚しよう。キャー、ハートマークマークマーク。じゃあ最後まで頑張ってください。あら、もう王子が言ってよかったのかしらね。あの、サウロお兄さんからね、チンキャスでいただいてるんですけど、王子のウイルスはまかないでくださいねって。いや、もうこれはね、もう何年か前からもう沖縄とかね、全国にもね、まあ、よく言われる滑り菌がね、充満してると思いますので、皆さん気をつけてください。
はい、おだまり。シュプリームさんから、こんばんは。ワーゲンバスがレコードの上を走るレコードプレイヤーが懐かしいおじさんです。っていうことです。あれ、ちょっと、リアクションないの？リアクション。あとね、サウルお兄さんがね、初めて買った CD は稲垣潤一さんのクリスマスキャロルの頃にはっていう CD。なかなか渋い曲が選ばれてますね。でも、私、この曲を見て、あ、そうか、サウルお兄さん若いって思いました。若いですね。ねえ。あの、海優さん、初めて買った CD は徳永英明さんの夢を信じてでした。8センチ CD でした。ということで。懐かしいですね。ねえ。はい。ということで。はい。ということで。はい。CM になりまして、続きましては、ゲストコーナーです。はい。建設内装材のことなら名古屋の中川名木、奈良、桜、花梨など各種無垢フローリング激安販売中。和室設計のサポートもいたします。電話番号名古屋 052-625-1122。 名古屋市熱田区にあるトリプル8ではフォークリフトの整備・塗装ができる社員を募集中。社員寮完備、引っ越し費用を最大5万円まで負担いたします。興味のある皆さん、今すぐ 052-653-0071、 052-653-0071 までお電話を。中村製菓は那覇首里に創業して64年、月桃や泡盛など激戦素材で作り上げた首里饅頭と薫品、こだわりの琉球菓子をご賞味ください。ユイレール首里駅から徒歩3分、電話 098-884-5901。 中村製菓。大城バネサです。私の最新アルバム大城バネサザカバーズには、美空ひばりさんの一本の鉛筆から上村かなさんのトイレの神様まで全部で10曲入ってます。とっても素敵なアルバムになってますよ。ぜひ皆さん聴いてくださいね。キユナゴヤ。はい、今日は、ゲストとして、出演いただきます。きんぴらごぼう、タイガーさんです。こんばんは。こんばんは。沖縄のお笑い団体、演芸集団 FEC 所属のきんぴらごぼうタイガーです。よろしくお願いします。よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。いいですか、僕なんかゲストに出ちゃって。いや、僕なんかじゃないですよ。いや、ビッグじゃないですか。ビッグですか？まだまだ、はい、まだまだゲのゲですけどね。いやいやいや、もう、私たち、あのね、RBC アイラジオ聞いてると、もうラジオカーレポーターという印象がありますので。はい。よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。はい。はい、最近ですけども、こういったはい、まあ、ちょっと今、いろんな、なんとかウイルスっていうのが、もういろんなのが、はい。ありますけども、タイガーさんの方では、お仕事の方で何かこういったこのウイルス関係、何か影響出てますか？はい、いや、影響受けまくってますよ。僕なんかもう本当に沖縄の芸人なので、その土曜日曜とか外でね、はい、この営業だったり、はい、周りで何かこうパフォーマンスするようなお仕事が重きなので、はい、それがですね、もういろいろ中止だったりとか、はい、延期になったりとかしてるんですけども、はいはい。まあまあ、でも、それはもう、流行るものは流行るものなので、僕なんかどうしようもない、はい、できないじゃないですか、こんなのは。もうね、まあ今だけのものかなとは思うんですけども。思いますけども、まあ結構これはもう本当に日本だけじゃなく、はい、沖縄だけじゃなく、世界各地でやっぱり猛威振るってるんで、まあだからそこはもうちゃんと、いや、しっかりこう徹底する予防だったり、うがいするとか、はい、できるものは徹底して、はい、じゃあ僕たちに今、この芸人として何ができるのかっていうので、はい、またいろいろ、その、YouTube の配信だったりとか、それこそこの、こうやってラジオとかは、まあ、それこそ、うってつけじゃないですか。そうですね。
その現場に行かなくても、まあ、自分なんかお家だったりとか身近でこう楽しめるエンターテインメントの一つなので、はい、そこで何か、はい、あの聞いてる人が楽しんでもらえたらなっていうのを思ってるんです。こんな真面目なこと言っちゃっていいんですか？あ、本当ね、あのそう、いや、もう、こういった一面をね、出していただくのがすごく僕は嬉しいなと思いますし、ちょうどですね、あの、タイムリーなことに、はい、今日あの、はい、ヤフーニュース見てましたら、はいはい、音楽レベルで有名なの、エイベックスさんが、まあ、これ一部なんですけども、一部の、はい、プロモーションビデオ、PV を YouTube で無料配信すると。はい、で、今回。ああ、そうです、うん。うん。で、これが、その理由としては、こう、ひった時期で、外にも出れなくなり、こういったイベントなどが、キャンセルになってしまったと。ちょっとでも少しでもいいから、こういったものを見ていただいて、気分を晴らしてほしいというようなことで、そうですね。やっておりましたので、いや、もう、そうです、そうですよ。もうあのね、タイガーさんのおっしゃる通りだと思います。本当。まあ、これは、まあ、そうですね。うん、誰が考えても、僕たちとしてはそうするのが、もう最善の手だと思いますので。そうですよね。で、その、はい、まあ、こういったようなネットの配信などがありますけども、そういえば、最近ですけども、はい、FEC さんの方で、あの、グループで、はい、あの、配信された楽曲がありますよね。そうですね。僕、沖縄で芸人もしながらですね、はい、一応笑われるかもしれないんですけど、アイドル活動もやってましてですね。はい。はい。あの、僕なんか、きんぴらごぼうの二人で、そして FEC の先輩の、あの、まーちゃんさん。はい。そして、ギボックス、もこもこもとしの先輩後輩も合わせてですね、はい、沖縄で、動物系アイドルユニット、アザラシというアイドルをやらせてもらってまして。はい。それで、はい、まあ、その、まあ、名前聞いてもらったらわかるんですけども、はい、あの、某有名ジャニーズアイドル、に、すごい憧れを抱いて結成したアイドルユニットなんですけども、はい、僕なんかあのこのオリジナルシングルを今まで3曲リリースしてるんですね。はい、で、その最新のあの新曲リリースのタイトルが嵐となっております。はい、これ大丈夫なんですか？これはでも、はい、あのまーちゃんさんがこれは言ってるんで、はい、おそらく大丈夫なんでしょうけど。はい、もう少し、あの、俯瞰で客観視して、大きい視野で見ると、はい、おそらくダメなんだと思います。ああ、じゃあもう、じゃあこれは内緒の配信ということになるんでしょうか？いやいや、もうでもこれは、あの、しっかり、あの、各種配信サイト、この iTunes しかり、LINE Music だったり、はい、Spotify とか、この、各種配信サイトでもうダウンロードできるようになっておりますので、はい、もう公にしてもらって構いません。はい、じゃあ公にしまーす。はい、はい。しっかり、あの、バラしてください。で、どうにか、むしろ、本家、嵐さんの方に、楽曲が届くようにしてもらいたいんですけど、というのも、この曲が、はい。普通に、いいラブソングになってるんですね。はい。私もですね、なのでぜひ、私も、聞かさせていただいたんですけども。あ、本当ですか？ありがとうございます。あれ、聞きました。はい。いや、真面目すぎて、これ、FEC 的にいいの、はい、と思ったんですけども。そうですね。すこれは全部、作詞はまーちゃんさんがで、作曲は、そこへクリションさんの、編曲とか作曲も知ってる、くがにさんという方が曲をこう、はい、編曲してまして、だからその音的にも歌詞的にも、うん、もうしっかり、もうむしろ本当に嵐が歌ってるんじゃないかぐらいの、作りになってますので。いや、落ちないですもんね。そうですね。で、しかもなんかこの中にこうラップ調の部分があるんですけども、はい、そこは、ちゃんと嵐のメンバーの名前が織り込まれておりますので、もう、某事務所。僕なんかの本当に嵐愛がそこにもうギュッと入ってるんですけども。ああ、じゃあ、某、大きなあちらの事務所の方にこの音楽が届いたら嬉しいですよね。そうですね。今、ラジオ聴いてる人もそうですし、はい、皆さんも、これは、沖縄で、こういったローカルの活動をしてる芸人が、嵐のこと歌ってますよっていうのを、いろんな SNS でバンバン配信してもらいたいなと思っております。はい。はい、ではですね、実は今、私たちですね、はい、3人でやっていますけども、この、はい、タイガさんにですね、いろいろお聞きしたいものが、今、隣にいますので。マジですか？はい。はい、はい。ありがとうございます。はい、こんばんは、はじめまして。滑り王子、はい、マスクマンでございます。滑り王子マスク、よろしくお願いします。別に芸人ではございませんけども。あ、いえいえ、でももうほぼ、
わかんないです。芸人みたいな感じ。あら、そう、あら、そうですか。あの、タイガさん、あの、文房具にね、あの、精通されてるってことを聞きましたけども。文房具、精通っていう言葉が、あの、しっくりくるかどうかわかんないですけど、はい、一応、はい、大好きです。はい、あの、今、一押しの文具は何かあるんですかね。今、一押しの文具か、何があるかな。僕的には、ユニさんが出してるジェットストリームっていう、ボールペンがあるじゃないですか。はい。ボールペンと、そしてあの、ユニさんも、この、なんだろう、フリクションのタイプ。これはまたパイロットさんが出してる、この熱で擦ったらラバーのところで擦ったら消えるボールペンがあるんですけども、それと似たようなものをユニさんも出してるんですね。はい。はい。で、それが赤、黒、そしてジェットストリームのボールペンが3本セットになった、小型状のペンケースっていうのがあるんですけども、はい、これをなんか3本ちょっとこのスリムに収納できて、で、このカバーの下の方にボタンがあるんですね。はい、で、これをポチッと押すと、このカバーからひょこっと出てくるペンケースがあるんですけども、あ、ひょっこりはんみたいな感じで。ひょっこりはんみたいな感じで、なんだ、ちょっとなんか地面からつくしが生えてくるようなイメージですね。あ、そうなんですか。ひょこっと出てくるような。はい。はい。ペンケースがある。僕的にはこれ結構好きなんですけども。はい。で、まあ、3、はい。そのぐらい。3本入って。まだ続きます？あ、もう終わりだ。でも、まあ、ちょっと、電話越しに、終わってほしいな、みたいなのあったんで。限られたお時間なので、私は、あ、すいません。あら、味噌煮込み好きです、どうも。あ、お世話になってます。お世話になっております。はい。はい、私、個人的には、しのさんと、大河くんのやりとりが大好きなんですけれども、ね、だんだん、ね、はい。だんだんこう、ちょっと仲良くなっていくこの感じがなんかとってもいいですね。そう、ね、もともと仲良かったんですけど、その、オンライン放送上でどんな絡みをしているかわからなくなって、うん、2年目、3年目にして、やっとこさ、僕が、距離のつかみ方を知ったという次第ですね。うん、なるほど、なるほど。はい、はい、今ね、今日はね、ゲストが大河くんということで、いっぱいいろいろね、RBC のリスナーさんもとってもいろいろツイキャスいただいておりまして、あ、聞いてくれてね、はい、ありがとうございます。鶴ヶ島のカージニーさんは、はい、こんばんは、大河くん、お父さんのお店、また行くさね、ということでいただいております。ありがとうございます。僕の父ちゃん、そしておばあちゃんが一緒にやってるお店が、国際通りからちょっと入ったところに、助けるって書いて、ヒロって呼ぶお店があるんですけども。ね、はい。美味しいですよね。はい。はい、私も行きましたので。はい。そうですね。皆さんも行ってもらいました。行きましたよってコメントももらったんで、はい、すごい。はい。もう沖縄料理を中心にやってるんで。はい。はい。で、僕の名前は、きんぴらごぼうのタイガーの紹介で来ましたって言ったら、水分、無料でいろいろ料理食べれますんで、はい、ぜひ行ってほしいですね。おまけがですね。つきますよね。はい。はい、食べました？二人は。いただきました。いただきました。ありが、本当に美味しかったです。ねえ。いや、嬉しいです。ありがとうございます。ありがとうございます。ということでですね、はい、お時間となりました。え、もうそうなんですね。刺激のめいちゃんから一言。はい。いいですか刺激のめいちゃんから、大河くんの日曜日にやっている腹話術に期待しておりますって。ビオディウィークエンドね。はい。篠さん、ちなみにラジオ聞いたことない人のために、篠さんは一応身長4メーターありますね。あ、存じ上げております。いや、聞いたことない人だね。ちょっと背中をこうちょっと丸める感じで、いつも放送してますんで。大綱引き祭りの時に、歩いてたんですけど、はい、すぐ分かりました。あ、すぐ分かりました、ね。人混みでもすぐ分かりましたので。頭どころか胸腰まで飛ばされて。頭一つ飛び出てました。頭だけ。そうですね。頭一つじゃ足りないと思います。はい。ということでですね、はい、お時間となりました。はいはい。いやー、早いですね。ありがとうございます。あっという間ですね。あっという間です。はい。またぜひね、番組によろしくお願いします。よろしくお願いいたします。あ、もう連絡いただければ、はい、お話しますんで、よろしくお願いします。はい、ありがとうございました。今日は、FEC の、きんぴらごぼう、タイガさんでした。どうもありがとうございました。ありがとうございました。
はい、メールいきますね。はい。富山のタッチョンからですね。はい。こんばんは。こんばんは。この放送が始まった頃、おそらく僕は刃物で有名な岐阜県関市くらいにいるでしょう。ほう。道中ですね。道中ですね。はい。じっとしていてもしょうがない。けどコロナが怖いから、自家用車で神戸。飛行機は予約状況を見ると、やっぱりガラガラ。濃厚接触対策は万全です。そうですよね。まあ、大変ですもんね。どこに向かっているかはお察しください。わかってるよ。わかってるよ。レコード。父は昔のレコードが捨てられず、母に怒られています。そこで、パソコンに音楽を取り込むキットを買って、音楽をどんどん録音して CD にしてあげていました。しかし今度は CD が邪魔とまた怒られていました。僕は昔の曲が好きなので楽しかったな。そのシートもありました。みんな知ってる？うん。どのシート？そのシートです。あ、そのシートですね。はい。はい。ラジオネームラジオショーさんからです。ありがとうございます。初めてメールさせていただきます。レコードといえば、そのシートです。出た。よく本の負けでしたよね、ということで、はい、そのシート分かる世代はね、はい、ですね。はい。もう一ついいでしょうか、メール。はい。はい。ラジオネーム、たまご屋さんからです。ありがとうございます。今週もよろしくお願いします。よろしくお願いいたします。ステッカーつきました。あ、ありがとうございます。よかったですね。ということで、ありがとうございます。実はね、たまご屋さんに当たりましたということで。はい。はい、またね、多分、時々、プレゼントやりますので、よろしくお願いします。そして、テーマです。亡くなった父がオーディオマニアだから LP レコードはたくさんありました。だから買ったことはありません。毎日オーディオ部屋から音楽が溢れていました。気に入った音楽があると父に何という曲と曲名を聞くと教えてもらいます。クラシックやジャズ、軽音楽と様々でしたね。どちらかというと歌謡曲は若い頃は聞いたことがなくて、そんな私が若い頃初めて興味を持ったのが YMO、イエローマジックオーケストラです。そして今追っかけているのはエリカというアーティストです。エリカちゃんの CD はアルバムも含めて20枚ぐらい持ってますということで。はい。はい。あ、写真出てますね。なんか、はい。ちょっとちっちゃいかな。はい。はい。ということです。はい。そしてもうお時間ですか？そうですね。はい。これも全部ですか？いや、はい、すいません、まだ読めなかったので、またこれ来週読まさせていただきます。はい。はい。じゃあエンディングでーす。はい、はい、エンディングです。来週のテーマですね。はい。いきますよ。食堂レストラン。はい、来週のテーマは食堂レストランです。お気に入りの食堂はありますか？思い出のレストランはありますか？またお寄せください。はい。この番組はザ・カバーズ絶賛発売中、大城バネサの R サプライ、フォークリフト整備、塗装ができる方を絶賛募集中です。名古屋トリプルエイト、名誉総裁賞受賞の首里饅頭、那覇、首里、中村製菓、そして、個人スポンサーさんですね、真っ赤なメルセデスさん、高級木材のご用名は名古屋中川名木、こちらの提供でお送りいたしました。はい。はい、ツイキャスでおっぱいは才能、首令和努力さんは、CD は可愛いな。はい、時間です。では、さよなら。誠さんもツイキャス。という間に終わってしまう。ツイキャスもたくさん来てて読めなくて申し訳ありません。誠さん、初めてかなということで。そうちょっと途中で切れましたね。はい、おっぱいは才能、くびれは努力さんもいただきました。ありがとうございます。ありがとうございます。では、また来週。はい。ですね。はい。はい、また来週よろしくお願いします。ありがとうございました。閉店ガラガラ。